はいどうも、キャマイです。今回なんですけど、サイバーパンク2077の海外レビューまとめということでやっていきたいと思います。どういうことかっていうと、海外のゲームメディアでは先行してプレイが行われており、で各種ゲームを取り扱っている媒体の先行レビューっていうのが解禁になったので、今回はそれを紹介していきたいと思います。でなんと現在メタスコア91点となっており、かなり今年出たゲームを見ていっても上位に入るような点数になっています。まあ、なんかこのラスアス2が出た時に、事前プレイのメタスコアと、あとユーザーレビューが解禁になった後のスコアっていうところのギャップがすごいあって、まあ、メタスコアの数字なんか当てになんねえなみたいな感じにちょっとなったんですけど、まあ、今回はその数字っていうよりもレビューの中に書いてあるここが良かったよとかここが悪かったよっていうところをちゃんと見ていこうかと思います、まあ、レビュー待ちでね結構悩んでる人もいると思うんで、まあ、ちょっと自分の言葉で伝えられないのか申し訳ないんですけども、まあ、そんな人のちょっとでも参考になればいいかなと思います。というわけでね、ぜひ最後まで見ていってください。このチャンネルでは最新のゲーム情報やおすすめのゲーム紹介、あとはゲームレビューとかやってます。ぜひね他の動画も見ていってください。よかったらチャンネル登録や高評価もよろしくお願いします。さあというわけでやっていくんですけど、まあすごいですね。本当にゲームメディアとしては大手の IGN が90点を出していたり、そして IGN ジャパンに関してはなんと100点を出してるんですよ。ちょっとね今までのゲームとは一味違うなっていう雰囲気がねもうこっから漂ってます。そんな感じで全体的に高評価なんですけども、そうなってくるとね逆にどういう部分がダメなのみたいなところもねやっぱ気になってくると思うんで、まあ、今回はそういうところにもちゃんと着目して説明していくんで、ぜひね聞いてってください。じゃあまずその100点をつけた我らがね IGN ジャパンをちょっと見ていこうかと思います。サイバーパンク2077はこれまでのビデオゲーム史上最も魅力的な街であるナイトシティを創造した。メインの物語に関与しない戦闘コンテンツの繰り返しが多いと感じさせるものの、その街に生きた人々の人生を注意深く交差させることで西洋的な意味での RPG 役割をプレイするゲームという一つのジャンルに摩天楼のごとき金字塔を打ち立てた。めちゃくちゃバシッと決まってる総評をしてくれた IGN ジャパンなんですが、まあ、この総評から分かる通りこのナイトシティっていうところの魅力がかなり高いっていうのが分かりますよね、まあ、ただ前からなんですけど戦闘が単純に感じてしまうっていうところはねずっと前から IGN は言ってます、まあ、どうやらそこは変わらずっていう感じっぽいですね、まあ、それでも100点をつけるっていうことは、まあ、そういうところに目をつむれるほどの魅力っていうのがこのゲームにあるんじゃないかなっていうふうに思います。さらに IGN では少々に圧倒的な美しさを誇るナイトシティ、巨大な迷路が支えるロア、映像と物語で語るストーリーというのを挙げていて、短所に関しては非常に細かなバグ、メインの物語に関与しない戦闘コンテンツの繰り返し感と綴っています。やっぱり注目したいのが非常に細かなバグという表現。事前プレイではかなりねバグが多いんじゃないかと言われていたサイバーパンクなんですけども、まあ、この表現からいくと、まあ、致命的なバグっていうよりは小さなバグが散見されてるような感じが、まあ、ちょっと表現としては近いですかね。なので身構えていたよりはそこまでバグも気にしなくてもいいのかなとは思うところでもあるんですけども、逆にやっぱり短所としてしっかり上げられてしまうほどでもあるということで、まあ、そういう受け取り方もできるかなと思います。ここはちょっとまだ何とも言えないかもしれないですね。次も同じく100点満点をつけていた VG247 という媒体、投票としては激しい期待と精査の中でサイバーパンク2077はどうなっていったのだろうかと考えてしまうことは簡単なことだ。最終的な体験は多くの人が予想していたよりも馴染み深いものになっているかもしれない。完璧とは言えない要素もたくさんあるが、ディティールと魅力的なストーリーに溢れている。見どころが多く、やりたいことがたくさんあるサイバーパンク2077は、まばたきをしている間に時間が過ぎていくような RPG であり、2020年を締めくくるために必要なものだと綴っています。で、まあ、さらに詳細を見ていくと、まあ、こんなことが書いてあって、個人的にはこれだけのシューティングゲームになるとは思わなかった。ガヤガヤしたおしゃべりを除けば終始オールアクションになっていると言っています。ただしステルスアクションがちょっと弱く、テイクダウンのアクションも3通りくらいしかないのが残念だそうです。一方で銃撃戦に関しては最高の体験を与えてくれると言っています。さらに結構シビアに探索を続けて強い装備品を集め続けていくことも攻略に重要だと言っています。そしてそこで拾ったアイテムで自分に合うものを見つけたら銃のアップデートをしたりしていくのが楽しいそうです。 FPS 視点のアクションゲームで期待されている武器の種類は全て揃っているし、近接武器の種類も多数あって満足のいくものになってる。さらに言うと自分自身を改造して素手で敵をミンチにすることすらもできるそうなので、もうめちゃくちゃな SF な世界観を体験できることは間違いないでしょう。ただし残念なところで言うと、キャラクリの部分、主人公の顔は自由に変えれるものの、体型は2種類からしか選べないので、あまりオリジナリティを出すことができないと言っています。何よりもナイトシティという場所自体が本当に魅力的なもので、高層ビルや暗い路地にはイースターエッグのようなものがたくさんあるみたいです。まあ、探索とかフォトモードっていうのがすごいはかどりそうですよね。そして本家 IGN
IGN では90点を出しています。総評としてはサイバーパンク2077はほとんど制限がなく美しくまばゆいばかりに密集した街並みの中へあなたを誘います。キャラクターの構築、クエストへのアプローチ、敵への立ち向かい方など驚くほど選択肢が用意されており、あなたの決断はあなたを取り巻く世界とそこに住む人々の物語の両方に目に見えて自然な感覚で影響を与えることができる。これらの物語は感情的であったり滑稽であったり暗かったり刺激的であったり、時にはそれらの全てを一度に味わえることもあります。メインクエストは単独でプレイすると予想よりも短いかもしれない。フィナーレに意味のある変化をもたらすために何をしなければならないのかは必ずしも明確ではないが、ほぼ最初から用意されている多数のサイドクエストはそこに到達した時の選択肢に驚くほど強力な影響を与えることができる。イライラするほど頻繁に発生するバグが時折設定のいいムードを壊すこともあるのは残念だが、サイバーパンク2077の柔軟性に富んだデザインはこの RPG を真に注目すべきものにしているとね、綴ってるわけなんですけども、ちょっと話はそれますけど、めちゃくちゃ IGN のこの文章力やばくないですか。正直ここまで人をめちゃくちゃ引きつけるようなワクワクさせるような文章を書けるって俺ほんとすげえだなと思いました。ただやっぱり IGN 的にはバグっていうところがすごくイライラさせるものだったっていう風に言ってますよね。でこちらの IGN では残念ながら私が体験したバグについて深く言及する必要がありますと前置きをしながら、バグについての詳細が深く語られています。ゲームのパフォーマンス等は交通量の多い場所を通るときに少しフレームが落ちるくらいで、それ以外では特に気になる部分はないと伝えてます。ただし一番気が散るのは日常的に混乱したアニメーション、モデルの欠落、グリッチしたダイアログでした。話をしているキャラクターが間違ったポーズでグリッチしたり、持っているオブジェクトや参照しているオブジェクトが全く読み込まれなかったりして、重要な会話や感情的な会話が台無しになったことがあるそうです。また頻繁に他の会話の途中で電話がかかってきて2つの会話が同時に重なってしまうこともあったそうです。ものによっては何度もセーブをリロードしなくては抜けれないバグもありました。バグの多さに気が散ってしまって、せっかくの迫力のある瞬間を台無しにしてしまっていたと IGN は綴ってます。結構いろいろ見たんですけど、この IGN が一番バグっていうところに深く言及しているなと思いました。確かに直近で同じような体験したのが、マーベルアベンジャーズ、重要な局面での会話シーンの音声が欠落していたり、そういうのも結構あったんで、あのゲームには。でも本当にたったそれだけでもかなり没入感を書いていたので、ああいうのがかなりいろんなところに散見されるのかなっていう風に考えると、このサイバーパンクではかなりバグっていうところにうんざりする場面っていうのはあるのかもしれないですね。特にやっぱりすごくね、ストーリーっていうものが大事なゲームだと思うんで、こういうところの世界観とか没入感っていうのを破壊してしまうほどのバグっていうのは、ちょっと耐えられないっていう人もいるかもしれないですね。やっぱりこのゲームをやるにおいてはバグっていうところをある程度許容しなくちゃいけないっていう気持ちでやんなくちゃいけないのかなっていうふうには思いました。最後に一番低い点数をつけていたゲームスビートっていう媒体、一番低いって言っても60点なんで、9大点といえば9大点かもしれないんですけど、この媒体での総評としては、サイバーパンク2077は多くの人が求める大予算のゲームスリルを提供していると思う。しかし私にとってはいくつかの重要な部分で物足りなさを感じ、その多くは野心の副産物となっていると綴っています。この媒体的にはどこが不満だったのかなっていうところをね、注目して詳細を見ていったんですけど、こんな感じでした。サイバーパンクはあまり新しいことをしようとしていない。グランドセフトオートのオープンワールド、アサシンクリードのクエスト満載のマップ、フォールアウトの戦闘とキャラクターの進行、マスエフェクトの対話システム、バットマンアーカムナイトの犯罪現場の調査、ここまでのオープンワールドゲームの集大成ではあるものの、野心的な新しい何かはない。サイバーパンクは現在のゲーム開発の現状を垣間見ることができるが、新しいゲームとして次の展開を見通せるようなゲームではないと言っています。またナイトシティはとても魅力的だけど、パチンコ機やアーケードゲームが並んでいたりするのに、そういったオブジェクトには一切アクセスすることができないという点でインタラクティブ性が低いと言っています。成長要素に関してもちょっと弱いと言っていて、単純に敵を倒すために強くなりたかったり、壊せないドアを壊すために強くなりたいという欲求はあるものの、それ以上はなくて、ビルドによってどうなるんだろうとか、こうしてみようとか想像が働くようなゲームではないと言っています。さらにここではレイトレオンの状態とオフの状態での違いについても言及していました。レイトレがないサイバーパンクとあるサイバーパンクでは
体験としては全く違うものになると言います。デイトレオンの場合は本当に素晴らしい体験ができるし、その効果で表現されるナイトシティは実物と差異がないと言っています。一方でレイトレがない状態ではゲーム全体がすごくフラットなものになるっていう風に言っています。やっぱり街の雰囲気といい、かなりこのゲームサイバーパンクとかナイトシティっていうもの自体がレイトレとかなり相性のいいものになってると思うんで、やっぱりレイトレありでプレイするのが一番いいのかなっていう風に思いますね。でこちらでもバグについて言及しており、ここまでバグが多いと自分の世界に対する信念が崩れ始めると言っています。何かが起きると思っていたけど起きなかった時に、それはバグなのか仕様なのか、その判別ができなくなり、世界が疑心暗鬼に見えてくると言っています。というわけで60点というちょっと低めの点数をつけていて、まあ、さらに内容もちょっと辛辣なものになってるんですけど、ただ書いてあること自体は雑ではなくてすごく丁寧に書かれていて、しっかりとしたレビュー内容だったんで、まあ、しっかりこういう意見も受け止めていった方がいいのかなっていうふうには思います。それでは一旦以上です。というわけで各ゲームメディアのレビューを見ていったわけなんですけど、やっぱりどのメディアもね一番言ってるのがバグのことについてですよね。いや、でもやっぱり我々からしてもここが一番気になる部分なんですよね。もうしょうがないですけど、どんなに面白くても結構世界が歪んで見えてしまうレベルにはかなりバグは散見されるみたいなんで、まあこれはね人によってはうわって思ってしまう人もね多いとは思いますよ多分、まあ、ただこれによってストーリーが進行できなくなってしまいますよっていうほどではないレベルらしいんで、かなり微妙なラインですよね。まあもう個人的には腹をくくってやっていこうと思います。何はともあれね、この動画が出たすぐ後にね解禁となるはずなんで、楽しみにしていきたいと思います。というわけで今回はこんな感じで終わりたいと思います。それではいよいよ次はナイトシティでお会いしましょう。ではまた。